悪いな、食わせてもらって。まったくあなたという人は空腹ぐらいしか悩むことがないのでしょうね。俺をバカみたいに言うな。つうかなんだ、お前は悩みでもあんのかよ。あなたに言っても仕方ありませんわ。そうかよ。じゃ、また明日な。ファングさん。あ？あなたは自分の存在について考えたことがありますか？ん？もし今の自分が本当の自分じゃなかったらとか。何言ってんだ？例えば人間ではなくてもっと別の恐ろしい存在であるとか。仮に俺が人間じゃなくてモンスターだったとしても妖精だったとしても虫けらだったとしても、俺は俺だ、それだけだ。いかにもファングさんらしい答えですわね。難しいこと考えてねえで、さっさと寝ちまえ。はい。じゃあ明日。おやすみなさい。